こんにちは。今日はですね、帽子かぶってないんですけど、美容師ネタやりたいと思います。今めちゃくちゃね、なぜか急にハイトーンにしたい衝動に駆られてます。僕ね、 YouTube 始めたすぐとか結構ハイトーンだったんですよ。今ね、全然普通の明るさなんですけど、急にね、すっごくハイトーンにしたくて、お店の人にも誰にも何も言ってないんですけど、急にハイトーンにしたいと思います。家にもともとブリーチがあるんですよ。こういうね、白飛びしててわからないけど2剤1剤がね、すでにお家にあります。ちなみにミルボンのパウダーブリーチっていうものですね。そしてじゃじゃーん、今日ね、美容師って美容の専門ショップに行くと全ての商品がね 30% オフで買えるんですよ。カラー剤とかも突然やりたくなったので、間に合わなくてドンキホーテで買ってきました。だからね、みんなも買おうと思えばすぐ手に入る。これね、880円に消費税込みで確か950円ぐらいだったはずです。これはね、今回使うのは酸性カラーって言われるものなんですけど、表面に吸着するカラー剤です。普通のカラー剤って髪の毛の中身を染めるんですよ。髪の毛の中に色素を入れるので髪の毛が傷むんですけど、これはね、表面にコーティングをするので髪の毛はほぼ傷みません。酸性カラーをする場合の注意点なんですけど、酸性カラーっていうものはとても染まりやすいです。皮膚とか爪とか顔周りとかちょっとでもつくと、もうすごい跡残っちゃいます。なので気をつけてください。皆さん、クリームを顔周りに塗ったり保護して手袋をつけてカラーをします。なんですけど、僕はまあクリームなしでいけます。まあ何回か洗えば落ちる汚れなので、で今回僕が選んだカラーなんですけど、ハイライトアッシュブラウンっていうものにしました。カラーバリエーションがね、赤、青、緑みたいな黄色しかないんですけど、唯一ねアッシュが入ったカラー剤があったので、まずブリーチでハイトーンにした後にアッシュの色を入れたいと思います。よく市販のブリーチを使ってる中学生高校生とか見るとさ、髪の毛すっごい黄色じゃん。黄色ってなんか結構、まあ僕から見るとあんま綺麗じゃないなと思うので、その黄みをね打ち消すために、本当は紫色を入れることで黄みを打ち消せるんですけど、お家にたまたま青色があったので青を少量入れて若干黄みを飛ばしていきたいと思います。本当はね紫がベストですけど、紫がなかったので青を気持ちちょっとこれに混ぜて黄みを飛ばしつつアッシュブラウン入れたいと思います。髪の毛の色がそこまで明るくないので、最低ブリーチ2回ぐらいしていこうと思います。1回するごとにね、どれぐらい色が変わるのか皆さんにもお届けしたいと思います。じゃあ行きましょう。楽しみ。ブリーチはね、脱色作用があるので、服とかについちゃうと服がね脱色されちゃうので、いらない服着てください。っていうかね、服着ないで裸の方がいいかもね。かなり雑ですが、ハンドパワーでカラー塗っていきたいと思います。混ぜるのも指で混ぜちゃいます。職場ではね、こんなことしてないので皆さん。ちゃんとね、マドラー使って混ぜてるので安心してくださいね。一人で塗る場合ね、ブリーチってかなりムラになっちゃうので、誰かにやってもらうのが一番いいんですけど、もし自分でやる場合は、薬の量僕は多めに作って塗りますね。で、全体的にタプタプにつけます。地肌にもついちゃうので、ムラになっちゃいますね。どんだけ頑張っても。だけどね、僕はね、上げれるとこまでトーン上げたいので、ムラになってもそんな気になんないです。マックス目指す人は特に気にしなくて大丈夫です。1回だけブリーチする人はもう自分でやんない方がいいです。ムラになっちゃうので。かなり塗り方が雑だけど、さすがにハケ使おうか。カメラ反転してるから全然わかんない。鏡欲しい。鏡ないと無理だ。いいや、もう手でいっちゃう。鏡って反転じゃん。カメラってね、なんか反転じゃないんだよね。感覚でやっちゃいます。はい。ちなみにね、こうやって頭皮にガンガン塗っちゃってるけど、みんなね、気をつけてね、こんな地肌に塗るとね、かなり染みて痛いよ。頭が燃えてるぐらいの痛みに感じますよ。ちょっとね、鏡でチェックしてきます。量が少なかったんですけど、髪の毛全体をね、こう触っていって、馴染ませました。じゃあ、あとは髪の毛ラップして、はい、これで時間を置いていきたいと思います。ブリーチを使って眉毛染めちゃいます。はい、ではね、20分経ったので一度髪の毛を洗いたいと思います。こんな感じです。じゃじゃん。一回洗ってきます。眉毛なくなっちゃった。わかんないって感じになってるけどね。今もう一回これから色を上げていきます。ちょっと眉毛自分で適当に描きました。変な眉毛になってるけどね。今ね、結構ウェット状態で髪の毛も濡れてるので、染まってないところを見てね、ちょっとね、量も増やしていきたいと思いますね。ちょっとね、次は量大量に作ったから、次で終わりぐらいにするイメージで、暗いところには多めに塗布していって色をね、均一に塗っていきたいと思います。髪の毛もウェット状態だからかなり塗りやすいのでいい感じだと思います。
いやー2回目痛いな、髪の毛めっちゃ痛いよ。ちょっとね、もみあげとかあんまり上がってないので、もみあげ塗って、普通ブリーチはね、こういう頭皮につけないように塗るんですよ。だからね、今めっちゃ痛いです。あ、やばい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 、20分置けないかも。いや、やばいやばいやばい、燃えてる燃えてる、火出てる火出てる、注射より痛いよ。何十本も刺されてる感じ。いやーやばい、汗かいてきた。激痛激痛、タイム痛い。割とまんべんなく塗布はできてるはずです。あとはね、僕が20分耐えれるかどうかっていうね、耐久戦になりますね。ちょっと鏡を見てきて、足りない部分にのせていきたいと思います。痛いです、痛い。髪の抜け的にはいい感じに抜けてまして、やばい。今ね、ハチ50匹に刺されてる頭。今ね、見てる人すごい不安に思ってるかもしれませんが、ちょっとね、髪の毛明るすぎてね、使うカラー剤がね4レベルって言ってめっちゃ暗いんですよ。だからね、それを上にかぶせることによって、ちょっとね、くすんだ感じの落ち着いた色合いになりますはずです。はい、やばい、痛い。すごい、トーンを上げるので、トーン上げたところにね、これを塗ることによって、透かした時に透明感のある感じの落ち着いた色合いになるはずです。アッシュブラウンっていうのがね、どういう色かちょっとよくわかんないので、どういう仕上がりになるかわかりませんが、皆さんお楽しみにしててください。ということでね、まあブリーチもね、一応自分でもこういう風にしてすることができますが、地肌に塗らないものなので、かなりの激痛が伴うのと、ムラになる可能性も高いので、自分でやるときは痛みとの戦いだと思ってください。僕みたいにこうたっぷり塗って2回放置すれば、髪の毛がね、マックスに明るさ抜けてくれるので、ある程度ですが均一になってくれます。ただめちゃくちゃ痛いです。もうね、15分も多分耐えれないぐらいの痛みですね。放置してる間、動画編集していきます。痛いけどね、もう集中できない全然。よし、みんななんとか頑張ったよ。めっちゃ痛い。ほら、かなり明るくなった。ちょっとね、このままお風呂で流してきます。今かなりマルフォイっぽくなってるんですけど、ついに色を入れていきます。はい、こんな感じです。若干高級感のある感じ。あ、でも普通の感じだね。よくある酸性カラーの感じで、匂いも同じような匂いしてますね。コームを使って塗っていきましょうか。ちょっとある程度適当にやってみたんですけど、ここからはね、あとは手でちょっと揉み込みながらなじませていきたいと思います。あとはちょっとお風呂場でやってきます。はい、ということでね、ちょっと顔周りにいろいろついちゃったりしたけど、このままね、時間を置いていきたいと思います。はい、ということで髪の毛染め終わりました。あの、時間の問題で次の日になっちゃったんですけど、あの、動画じゃね、ちょっと色伝えるのってなかなか難しいんですよ。例えばオレンジ色の今電気がついてるんですけど、それを消すとほら、こんな感じで見えます。動画内ではマットっぽくも感じますね。オレンジ色の電気の下では普通に今までと変わんない感じにも見えます。ヘアカラーってね、実際に見ないと分かんないところがたくさんあるからね、どんな感じか伝えるのがちょっと難しいですが、思った以上に色の入りが薄かったですね、酸性カラーの割に。まあ、前回のやつ、髪の毛の色見ていただければ分かるんですけど、かなり黄色かったですが、まあ、これぐらいまで色が入ることできました。お家にもともとある紫シャワーシャンプーとカラートリートメントを使ったりして、シャンプーとかはしましたが、まあ入りがかなり薄いので、ちょっとね、僕まあリピートはしないかなって感じですね。次髪の毛染めるときはちゃんとカラー剤で染めたいと思ってます。まあこれが一番近いかな。こんな感じのヘアカラーになりました。もうね、ブリーチも2回したので、今後またカラーする頻度が上がると思うので、またカラーの度にいろんな色をのせてまた動画にしたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。バイバーイ。